皆さんこんにちは、大山のるちです。どうもこすけです。よろしくお願いします。お願いします。さあ、ということで今回もサモンズボードやっていきたいと思います。はい、はい、ということでもうゲストのくだりはもうやめました。めんどくさいです。早っしばらく俺出れないと思ってゲストだと思ったけど、めんどくさいでやめました。はい、はい、ということで今回もやっていきたいんですが、今回こすけんということで、はい、まあ、70アニバーサリーフェスティバルガチャ、うん、マナミダンピックアップ、うん、オレッチで見た方はもしかしたら覚えてるかもしれないですけど、ちょっとこのキャラクターだけはコスケンで説明したいと。あ、はいはいはい、キャラがいまして、まあ今回ね、ニーサとかマナウィダンとかリアンのいる中で、はい、こいつね、アースナル君、早くもね、フェス限とかその、アニバキャラとしてしましたけども、はい、チェーン速攻で前方横3列の時に500ポイントのスタンダージ、今の画面揺れた、マジで、うん、ブッて揺れた。で、20周エマスの時に光属性攻撃力40倍 ×3 連続ダメージ &HP1000 1万回復のスルヌキ回復マス設置と、うん、いうことで、これね、もしかしたら最近お悩みでしたソウルダンジョン、はいはい、ちょうどなってるわ。いや、ちょうど今ね、合わせていた、ちゃんとこれね、ソウルダンジョンでいけんじゃないのかなと思った。はいはい、俺はこれに対して、うん、まあ、星、まあ、いろんな人が解析のおかげで、うん、星5枠があると、まあ、あのソウルがいっぱい出て回収が多くなりますね。だけど俺はあのエリザベスの枠をあれにしてたのよ、オルランドにして、はいはいはい、オリオン入れてるところに、エリザベス入れて、まあ、要はあれですね、経験値効率を無視してクリア優先、ね、優先 でそれでランクを上げてました、はいはいはい、でも今はほらね、スタミナ半分かつ確定8みたいな、うん、はいはいはい、枠確定の状態なんで、うん、今それだけ周りにはぴったりなんですけど、うん、まあ、要はコウスケはエリア一応一発で抜ける方法がないと。そうね、いや、このオリオンの当たりどころによるっていう話になってる、ね、そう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 、運ゲーになっちゃうから。で、抜けれないとなんかね、ダークネイバーとかが覚醒しちゃって、そう、勝手にスキル放っちゃって、で結局スキル足りなくなって終わっちゃうっていう、はい、っていうのもあるんで、今回もしかしたらアスナロがいたら、アスナロは20周マスなんで、多分どの位置にいてもほぼ、ハイに混ぜる。はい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 、はい、どの位置じゃダメか、一番下か上だね、上か下だね、うん、に発設すればいけると。で、チェーン速攻なんで、ただ攻撃力がマックスやつが250ぐらいしか伸びないんだ。200だね、うん、まあ、だから詰まなきゃいけないね。そうで、詰めばワンチャンいけんのか、40倍でっていう状態、ちょっと試してみて分かんない。まあそうだね、持ってないし組んでないから。でもワンチャンもしかしたら、うん、悩んでる人ね、うん、の枠としていけるんじゃないかっていう、ワンチャンあるとは思いますね。はい、はい、ということで今回はコウスケさんにはこのキャラクターもぜひ手に入れてほしいという私の考えです。いやー、ほんとね。いや、でも俺もなんだかんだガチャ最後に一回会った時に引いたけど、うん、それ以外だったら俺ほんとあのベスタの正月ベスタぐらいだったかな。正月ベスタ勝手に引いたやつでしょ。いや、俺はあれは勝手に引いた、うん、勝手にって言い方、いや、勝手にって言い方なんかね、家なんか家で暇すぎて、うん、せめてもやっとこっつってサモンズでお金入れようと思って、うんうんうん、で引いた。なるほどね。でもあれまで、でもそんな鍵して5000円ぐらいだと思う、本当に、うんうん、でも今回はそれ以降にしても気合の入り方もう、やっぱ7周年だしね、うん、1年に1回しかないイベントなんで、うん、あ、じゃあこっから今から課金してんの早く70何個にすると。いや、バカじゃねだったらリアンのも引くわ俺。あ、そうね、うん、そうね。じゃあ行きます、はい。じゃあとりあえずだからやっぱ目玉キャラ4体のうちどれか出るか。いや、どれか。でもやっぱニサは引きたいな俺。でも他のキャラ全部いるっしょ。ん、他のキャラ、あ、あやめちゃんや、あ、めっちゃ呼び込んでる。関係ないわ、だって一周したら初めて見たこれ待って、今 Wi-Fi になったからもしかしたらそれかも多分そうだもん、ね、さっきまで Wi-Fi じゃなかったのに。いや、これバグるぞ。このね、 4G から Wi-Fi につながった瞬間に読み込み入っちゃうとバグるんだよね。いや、そう、さっきまで、ちょっとやめて。はい、来た。はい、いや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 、はい、ということで何の時間だったよ。じゃあいきますよ。いや、なんか勝手に Wi-Fi 繋がっちゃった、ね、はいはい。でもそれだけ読み込んでくれたからあるよ。はい、そういうことね。来た。止まれ止まれ止まれ。すごいすごい出てる。エダード緑ばっか、うん、え、緑ばっかじゃない、マジで。闇いる闇いる。いやだけどさ、うん、こんな緑キャラ出る。緑率は高い貴族性率の高さね。このゲーム何3属性くらいしかいなかったっけ出てくるゲームエダードどんだけ出んだよ。エダード出たな。エダード熟練だよ。もうこれいきます。エダード正直もう今は多分いっぱい持ってんだよね。そうね、みんな全然見込まなかった。ザーッ
あ、Z ね、うん、つえーって聞こえた、赤いマフラーここにつけばナビで1あー、いいな、ヘリオスティア、マジかよ、キー、いや、俺の方で出てくれや、いや、俺ヘリオスティアもう別に俺出たからだろうな、エンスネーから、うんうん、えー、なんだ、俺の方で出てくれよ、違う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 、もうガンガン行くよ、いいよ、いや、もうさすがにピックアップか、本当にせめて止まってほしいわ、まあ、せやな、いいよ、おーし、オッケーオッケーオッケー、最初が大事、いや持ってなかったのか、でもこれ去年のやつだから、まあいいだろう、それもいいだろう、おー、いきなり、いきなり時も落ちた、よっしゃ、でもこの車も結構強いんだよね、そう、この車より結構去年活躍の場だったから、うん、いきます、じゃあ、天狗にまで出るやん、あれ違う違う違う、何のピックアップこれ、なあれ違う、なんか去年去年のピックアップ、いや行きます、マジかよ、でもヘリオスピアとフェンガリっていつ出たっけ、去年じゃない、えもう一昨年か、新人キャラじゃないと思うよ、一昨年 か、 いや、分かんない、でもなんかのタイミングでね急に来たね2人、うん、で俺なんかそこの時に引いたはず、最初に来る率高いよ、うん、違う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 、あーでもマリアのお菓子バージョン、いや このマリアのお菓子バージョンも暴れてるからな、結構お菓子というかあのね、まあ、周年キャラで終わる、そうこいつも強いからな、いきます、いや、ま、今めっちゃ短かった読み込むの、逆にじゃん逆にじゃん、もうこいつら読み込み読み込みうるせえから、もうとっとと読み込めやつ、チェス、俺のお菓子、どうみそうです、うん、チェス、どうみそうさんどこ行ったの、チェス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 、どんだけ否定してんだよ、ほらほらほらノーあ、ニサニサじゃない、そっちのニサじゃない、ノーみそうのこと言い過ぎだから、ね、そっちに俺今ツッコミが入っちゃったから今結婚したよ確かね、結婚しましたね、うん、それぐらいからちょっと、ちなみに爆笑問題と同じ事務所スタイタンス、よし詳しいな、社長は奥さんの道代さんです、チェス、誰だよ、いや太田光の奥さんが、そうが社長だから、大変知らんか、いや、やば、ちょっと違う違う違うって、本当に、またね、はい、え延期ドゥ延期ドゥ、このキャラどう、延期ドゥ、まあ、まあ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 、フェンガリ出すぎだろ、これラストっすよ、やば、あんだけあって、てか俺そもそもマビ農業始まってないんだけど、俺、あ、めっちゃ読み込んだ、また Wi-Fi じゃない、いや、だって Wi-Fi 切ったから、よろしくお願いってまーす、ドゥドゥドゥンって2個今、うん、さあここだよ、チュッダークサマズボーン、いや、やったな、よっしゃやったら、しかもあの4体だからこいつ引くか、はい、勝ち申した、やったな、完全にこれ、これはとりあえず2月の中旬ぐらいまで行かなくていい、そうだね、むしろ今引くべきだね、引くんだとしたらね、なに、あ、いやだ、まあまあまあ、まあ、ピックアップ持ちだからね、そうね、うん、まあでも一番欲しいやつ来たね、まあ正直ね、うわ、いや、俺欲しいこいつ、でもこれと同時にあれだからね、やっぱ読み込みある説、読み込みの、いや読み込みある説あるよ、絶対関係ねえよ、いやなんでフェリオスやお前出過ぎなんだよ、これだって俺2セット作るやつ、2セット作る4体出てる、うん、いやー来ました、おめでとう、いや来ましたね、最後に出してくるな、いやー俺マジで出なかったら、うん、俺今回ちゃんと気合い入れて課金してきたじゃん、そうだね、びっくりしたわ、あの来た時になんかささってカードいくつか投げられたこれでこれであと何回生きられるみたいな今日気合入ってくから、うん、そうそうそうこれで俺はあと何回生きられるっつっていやー行けましたよ、いいなー、いやいいなー、逆に馬の方注目するっていうね、いやこのね大馬ちゃん、え、これもしかしてあれかな、あれじゃな、嫁ぐときに馬を、それはだって違うでしょ、妹ちゃんじゃないの、あ、違う嫁ぐときに馬を渡したっつって、あ、この馬なのかな、いや、わかんないけど
あ違うか、なんかさ、それってあれじゃない、あの不遇の女の子の方じゃない、そう、そっちの家系の旦那側の方の家系に馬がいて、うんうんうん、そいつを式典であの兄貴が殺すっていう、はいはいはい、あれかもしんない、あのさ森で元の旦那、はいはい、婚約してなかったの結婚した主人公のお父さんの、はい、あの人と出会った時にいた馬かもしれない、ああなるほどね、とかも、まあ、あのストーリーありますね、皆さんストーリーというかその相関図を公式サイトダウンロードできるので、はいはい、あのぜできますね、ぜひと結構深いものがあります、ね、いやおめでとう、ありがとうございます、おめでとう本当に、いやでもまあこれを除いても結構ね、いい、まあ、いいキャラマジでいっぱいいるから、まあコウスケはすでに結構持ってるから、そうね、だから俺からするとまあよっぽどこのマナウィダンが欲しくない限りは、うん、もうニサとあとはアスナロ君狙う、そうだね、まあアスナロは持っといた方がいいね、それだけ考えると、そうだね、あと去年で言ったらでももうほぼ持ってるかな、うん、そうですね、って感じで、あやめちゃんぐらいかな、ないの、まあでもまああやめちゃんもねピックアップでいるので、まあどちらにしてもまあとてもいいガチャだと思いますので、皆さんヒントしてほしいと思います、はい、はい、といった感じで今回の動画は以上となります、それではまた別の動画でバイバイ、延期ドゥン。